アロハー、こんばんは。皆さんこんばんは。明けましておめでとうございます。本年もどうぞよろしくお願いします。寒いですね。ソウルへの旅行。これどうしても広告が流れて毎回すみません。毎回シリーズ化しております。音が入っちゃったかな今。はい、スキップ。はい、皆さんこんばんは。いかがお過ごしでしょうか。2024年スタートしました。だいぶね、もう15日ですから、もう15日間経っていますけれども、皆さんいかがでしょうか。今年はちょっと集まるまで少しね時間があると思うんですけども、私も今日はもう寒くてもうセーター着てますもうイオンドクター巻いてますこれ何年前でしたっけね、このイオンドクターをライブで紹介して、結構なんか皆さん買われた方が多かったみたいなんですけれども、もう必須です。冬毎年これ使ってます。今年も、この真っ赤のイオンドクター気に入ってます。いろんな色ありますよ。すっごいあったかいんですよこれ。もうじんわり温まる感じ。これ手首にも巻けるしね、これ筒だから足にも巻いたり、本当はもうこれレッグウォーマーなんですよね。足首にちょっと巻くような感じの、すごい便利。もうこれ持ち歩いてるとねだいぶ助かります今。なので、今日はちょっと巻きながら紅白な感じで巻いたり取ったりしながらやろうかなと思ってます。さあ皆さん元気でしょうか。よかったら下にチャットが、下じゃないか横かな、パソコンの人は横に、チャットをかけるところがありますので、よかったらそこに書き込んでいただけたら嬉しいです。ね、今年2024年は本当にね元旦から、地震がねあったり、飛行機の事故があったりね、本当に大変な、スタートだったんですけれども、もしねもしかして YouTube ライブご覧になってくださってる方の中にもね、その被災された方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、日々早く安心してね過ごせるようになることをずっと祈って過ごしております。私は住んでるところは神奈川県なので、そんなには被害はないというか何もなかったんですけれども、ちょうどお正月やっぱり家族でね実家で集まってて、みんなでのんびり過ごしてるところでね地震があってニュースが流れてね、本当にびっくりして大変な感じだったんですけれども、今回ね今年も YouTube ライブやっていくんですけれども、今日のライブをねやろうと思ったきっかけ、もういきなりテーマから話しちゃうんですけど、なんかいろいろ考えてた時にある曲が流れてきて、でライっていうねハワイ語が浮かんできたんですね。でライっていうのはよく歌詞にも出てくるんですけれども、静けさとかね、静寂、落ち着いているとか落ち着きとか、平和、穏やかさっていうね、平和の中にあるこの静けさみたいな、意味があって、それを今回テーマにしてね歌うことでなんか届いたらいいなって、人にもね地球にも届いたらいいななんて思いながら、テーマを選んでみました。誰もいないかな今日は、1月15日月曜日8時、今日あまりみんなに宣伝しなかったからかな。誰もいない？チャット誰か書いてアロハとかね、何でもいいので、今日初めて見てるよっていう方もぜひぜひぜひ書いてください。ドキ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 見えてますか？聞こえてますか？音聞こえてますか？大丈夫そうすごい不安になってます私。結構アイカーベでねコメント後からチャットのように入れてくださる方もいらっしゃるので、とても励みになっております。よし、ちょっとじゃあチューニングしながらね。
あれ、そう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 、これ公開になってるよね。不安になってみた。公開になってるこれ。あ、見えないね、自分だとね。よいしょ。限定公開とかなってないですよね、これね。今ふと心配になりましたが、見れないな。設定が誰か教えてください。ちょっと待ってね。大丈夫ですか？大丈夫ですか？よし、ちょっと待ってください。戻ります。よいしょ。はい。じゃあなんかぼちぼちちょっと歌っていきましょう。あれ止まっちゃってる。よいしょ、再生。ちょっとお待ちくださいね。私のねYouTube が止まっちゃっててね。ごめんね。あ、動いた。よかったよかった。では、今回は2024年1月最初のライブ、配信ライブ、ライをテーマにお届けしていきたいと思います。じゃあちょっと一曲歌ってみようかな。ポーライライね。もうライと出てくるんですけれども、ポー夜、澄んだ夜、澄んだ輝く月の夜、二人でお散歩。どこからか陽気な歌声とウクレレの音色が聞こえてくる。そんな二人でね、夜道をデートしている歌です。聞いてみてください。ポーライライ。Ika holo holo, ika pomahina lai lai, ekilo ho nane ya, ina hoku o kara ni. Kaua ika holo holo, ika pomahina lai lai, ekilo ho Kapua o kapikake, ihari-hari ia mai, e kamaka ni korona he. Komai ana ke ara, o kapua o kapikake, ihari-hari ia mai, Makani korona he. Ho'oro no anai ke kani, hone hone aka ukulele, mekamele ho hau ori, ha'ora nai ka buai. Uriaku kawai uka, ika na kukui, wari keme na hoku, e kawanai na pari. Haina mai ka puana, no ka pomahina lai lai. Aka
ざいました。ポーライライ、本年の YouTube ライブ歌い始めはポーライライをお届けしました。はい、ありがとうございます。今ですね私のさっき今すごいなんか一人ぽっちでスタートした感じでYouTube アーカイブ見た方笑っていただけてると思うんですけれども、大丈夫っていう感じの一人ぽっち感で歌い始めて見たんですけれども、今ですねちょっと違うスマホが来まして、皆さんのコメントが見れました泣きそう、こんなにコメントが来てた、よかった私のねスマホおかしいみたい。なんでだ、チャットが見れないぞ。あ、来た書いてあった。来てた来てた。あ、見れた見れた。よかったありがとうございます。もう皆さんのコメント見ますね。明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いします。萩さん、ありがとうございます。レイレイさん、こんばんは。やすこさん、今年もよろしくお願いします。はい、レイレイさんよろしくお願いします。小林和子さん、今日リアルでありがとうございます。本年もよろしくお願いします。のりこさん、ワハロー。ニコリさん、こんばんは。初コメントですか。ありがとうございます。いちごさんも嬉しい、ありがとうございます。そしてとしこさん、ハッピーバースデー。今日お誕生日ですよね。ハオリラ花をやおい、ハオリラ花をやおい、ハッピーバースデーディアとしこさん、ハオリラ花をやおい。他にもお誕生日の方いらっしゃいましたら今日は歌いますよ嬉しい。ともさんこんばんは。埼玉県ですが大きく入れました。そうだったんですね。書いてますよみんな書いてるのに無視されてた状態だったらすいません。皆さんいますよ、聞こえてますよ、みんな書いてますよ大丈夫、泣きそうなんですけど大丈夫ですよもう一人かと思った今日もう怖い、びっくり、サプライズ。ただ単にチャットがちゃんと開けていなかったというだけでした。よかった、ありがとうございます。聞こえてます、みんな聞いてますよちなみさん、アロハ、ありがとうございます。嬉しいコメント。安心してください書いていますよ本当だ本当だ本当だ、よかったよかった。まあね、びっくりしますよね拍手もいっぱいありがとうございます。もう一人ぼっち寂しいですよこれ。有川さん、今年もよろしくお願いします。ともえさん、もうさん、移動しながら見ています。ありがとうございます。電車の中かなね。はい、やすこさん、すごい大きな葉、ティーリーフですか。はい、こちらでございます。はい、じゃーん、これ正真正ティーリーフです。これね、すごい大きくってびっくりですよね。これもう今年ね歌い始めが、ちょうど先日、土曜日に大阪に行ってきたんですね。でカフラオハワイさんの大阪港の保育がありまして、そちらでなんと稽古ビズウルベヒで演奏させていただいてきました。その時にヒデさんね、レイメイキング、レイとかね作ってらっしゃるヒデさんがいらしてて、このティーリーフを舞台のサイドにね、もうまさにもうウルベヒの状態ですごい大量のティーリーフを舞台に飾ってくださってたんですよ。すごい迫力で、そのティーリーフを久保川京子先生がね帰りによかったら持ってってって言って選んでくださってこの大きなこのティーリーフをね選んでくださったんですね。やっぱり京子先生がね選んでくださったものだからと思ってもう大事に持って帰ったんですけど、これはね大変でしたね。持って帰るとねみんなの注目の的で新幹線乗って帰ってきたわけでみんなすごい、みんな振り返ってねこうやって何みたいな感じで見てたんですけどでもね大事に持って帰ってきました。でこれはなんか下がブツって枝がねもう切れているんですけど、水につけておいてだんだんこう根っこが出てきたら鉢に移し替えて
で大きく育つ予定なんですけれども、とてもドキドキしています。育てられるんでしょうか私っていう感じなんですけど、頑張ってね見たいと思います。ティーリーフは本当にハワイのね魔除けにもなるものですよね。すごいパワーがあって、このティーリーフが部屋に来てからもやっぱりすごいヒーリングな感じ、効果を感じてて、サイドにポッてあるだけですごいなんかね柔らかい感じ、気持ちよく言う波動みたいなね感じにねがすごい出てきてくるんですよね。もう実際に私ハワイ島に行った時、一人旅というかなんかねリトリートに行った時にね熱が出た時にこのティーリーフを熱が下がるからって言ってねこう額に巻かれて、それで寝たことあるんですけど、本当に熱下がりましたから、これで本当にもうなんか癒しの、触ってるだけで気持ちがいいです。はい、こんな貴重なハワイのねティーリーフなんです。はい、これは今日はねティーリーフとともにライブをお届けしようと思いますね。としこさんありがとうございます。だってニコリさんありがとうございます。今日も癒されに来ました。和子さんありがとうございます。今年も楽しみにしています。よかったみんなが来てくれて。まみさん今年もよろしくお願いします。ふみちゃん明けましておめでとうございます。はい、ともさんなんかとっても恵子さんっぽくて新年早々可愛いって何ですか、この焦ってるとこですかやばいそうなんですよ。もういつもそんな感じでね、オンラインレッスンでもいつもねとかいうのがよくありますけどはい、なんとか生きてますはい、やすこさん頭にも可愛い頭、これはねそうこれもねフェイクなんですけど、お友達がね沙織ちゃんが作ってくれたここです。これはすごい迫力があってバッとねなんかこうインパクトがあってねいいですよね。ちょっと紅白な感じにしてみました。はい。萩さんちはモンステラがジャングル状態。でもいいですねモンステラ。モンステラもなんかね気分が上がりそうジャングルになりたいな。お家がジャングルになったらいいんだけど、なんか意外とすごい育てるの苦手なタイプで実はもういきなり言っちゃうんですけど、意外とね観葉植物とかね植物を上手に育てられないタイプでしてぶっちゃけてますけど、はい。なんかねここにあるね、もう最初に説明しちゃうんですけど、このね可愛らしい木も実はねこの間ね12月のライブの時にねいただいたんですよ。でこれは何かというとすごいお話なんですけど、私の20周年ライブ、去年ね20周年だったんで4月に横浜のサムズアップでやったんですね。でその時にすごいたくさん皆さんからお花いただいて、お花のスタンドとかいっぱい届いてですね、でそれをそのままねその後どうするかというと自分全部持って帰れないので、皆さんによかったら持って帰ってくださいっていうのでね持って帰っていただいたんですよね、ちょっとずつ分けて。でその中にその花の中に入ってた葉っぱをずっとこう育ててくれてて、で根付かせてくれて、で植え替えてくれて、これをサプライズで去年の年末にプレゼントしてくれたんですね。でこの子もちょっとね育てたいなと思ってるんですけどもらったそばから赤ちゃん大丈夫よねとか言われながらね頑張ろうねっていう感じなんです。はい、今日はねすごい自然のパワーをいっぱいいただいて歌えそうな気がします。はい。糸数さん、あら嬉しいふみともどもよろしくお願いします。こたつに潜りながら見てる、最高。いいなこたつか。こたつとか憧れるけど絶対に出てこれなくなるなね
ヒロフラスタジオさん、また山梨に来てください。行きたいです。あれ、今年も山梨行けるのかな、私。確か。行けるんじゃなかったかな。楽しみにしてます。ありがとうございます。白井さん、静岡からありがとうございます。いつもいつもありがとうございます。本当に応援嬉しいです。和子さんとお友達。台所の片付けをしていて手をくれました。よかった。みんながいたことが本当に今日は、はあ、もうほっとして。そうだ、乾杯しましょうか。ね。じゃあ皆さんお飲み物とかありますか？ね、身近にある飲み物を持って今年1年も良い年に、より良い年にしていきましょう。ということで、乾杯。熱いめちゃくちゃ熱い。お茶です。ピープルツリーのお茶ですじゃあそろそろ2曲目歌おうかな。そのね、さっき言ってた先日土曜日ですよね、13日に保育のね、カフラオハワイさんの保育で演奏させていただいた曲になります。この中にもライという言葉が出てきますので、ぜひよかったら皆さん探してみてください。作者のね、デニス・カマカヒさんが愛する奥さんに捧げたプロポーズの曲、ふわ骨を歌ってみようと思います。ありがとうございます。ふわ骨をお届けしました。イエイ。ちょっとね、中一で歌っちゃいましたけれどもね、素敵な皆さんとね踊っていただけて本当に嬉しかったです。乾杯。また恵子さんの演奏で踊れることを楽しみにしています。山梨でお待ちしています。広瀬さん、ありがとうございます。嬉しいです。またね、今年もいろんなところに
行けると思いますので、その時はぜひ皆さん声かけてください。そう、大阪はね、今年なんか縁があって、あと2回ぐらいね行く予定もありますね。あ、ひろみさん間に合いました。ありがとうございます。パチパチパチ。よし。メッセージ見れてよかったな。ふわほね今習ってますよ。おーリアルちょうどよかった。カジメロさんのね今バージョンで、本当はルールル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 ルってずっと入ってるんですけれども、一人二役ができずにね、いい曲ですよね。意外と私この曲歌ったことがなかったんですよ。でこの間の大池で初めてね歌って、いい曲だなと思いながら、なんかお茶が熱すぎて飲めない。冷めるまでこう蓋をしないで置いていこうってさて、どうしようかな。皆さんこのアルバムもアルバムの話しようか。アルバム聴いていただけましたでしょうか。はいね、たくさん買っていただいてありがとうございます。そして感想も少しずつ届いておりまして、かなり好評です。ミュージシャンの仲間たちからも今回すごい好評で、すごく全体的にねいい感じの仕上がりになってます。本当にウクレレの2本なんだけどバリエーションがすごいあったりして、すごく飽きないアルバムになってると思います。自分で言うのもなんだけどでこの間のね12月のライブで結構この中に入ってる曲を一人で歌ったりしたんですけど、もうはっきり言ってね全然違いますので、これだからアレンジがね違うとこんなに違うのかっていう感じにね、聞き応えがすごくあると思いますので、りょうけさんのアレンジがねすごいかっこいいのでみんなびっくりすると思います。ぜひまだ聞いていない方はぜひ聞いてみてください。販売中です。ライブ会場でもねもう今どんどん販売していますし、そして今ウェブで買える手段が結構増えまして、いつも私のライブチップとかもねそこでやってるんですけど、あとオンラインレッスンとかも全部売ってたりするサイト、青アクアストア、稽古青アクアストアっていうのがあるんですけど、そちらからももちろん買えます。で今までそこだけだったんですけど、なんと Amazon でも買えるようになりました。はい、なのでもし Amazon で買った方がねいろいろポイントがあるわとかいう人はそちらから買っていただくといいと思います。そっちはねちょっとこの辺に私がサインしてあるのがあると思うんで、それが届くかな。で私が自分のストアから買っていただいた場合はサイン付きでお願いしますとか、2人のサイン付きでお願いしますとか、そういうリクエストもできますので、メッセージをね添えていただくと、私の手書きのメモ入りのメッセージ入りのがストアの方からは送ることができます。 Amazon はまた別でここにちょっとサインしてあるのが届きます。あとね、なんとJ さんっていうね方、ハワイアンのアルバムだけ売ってる、J ハワイアンあれどう忘れちゃったJ ハワイアン CD 下にこれリンク貼ってありますので、全部ねここ今日の詳細欄とかにね J ハワイアンミュージックですねからも購入することができます。すごいことです。これハワイアンのアルバムしか扱ってない本当にね貴重なショップなので、そちらで取り扱っていただけることになりました。よかったらそちらからもご購入いただけますので、他にねいろいろなかなか入手困難なハワイの人の CD がそこで買えますので、よかったら一緒にこんなのもあるのあんなのもあるのポチポチして一緒に買ってみるのもいいと思います。実際にね聞いてみるのが一番だと思いますのでおすすめです。はい、皆さんありがとうございます。コメント、カールさんアルバム最高でしたってもういっぱい感想いただいて本当にありがとうございます。和子さん、毎日車の中で聞かせていただいています。嬉しいですレイレイさん、3月24日のライブに伺うので
途中で切れましたね。けいこさんからサインしていただきたいですかね。メッセージが分かれちゃいました。ぜひぜひ3月24日はツリーティタスっていうね小川まみなちゃんとよしこさんよっちゃんと3人でやってる女性シンガーのハワイアン女性シンガーの、ライブがあるんですけどもね、そちらはねもうほぼ満席な感じですかね今ね。もうあっという間にね埋まってしまうんですね、あのライブ人気でね。いちごさん、理系ユークで購入しました。癒されました。嬉しい。りょうけいさんのウクレレスクール、タウンプラザであります。そちらのね、生徒さんですね。ありがとうございます。聞いていただきまして、嬉しいです。やすこさんもすごいいいアルバムで癒されました。嬉しい。みんな書いて、どんどん書いて。口コミよかったら、そうそう、Amazon の口コミとか、なんだろう書いていただけたら嬉しいです。どんどんこのね広まっていったらね嬉しいなと思います。たくさんの方に届くように願いを込めて思いを込めて丁寧に作りました。あとオリジナル曲もね何気にねすごい好評で嬉しいんですよね。なんねやっていうねなんねや書いたんですけど、直接買う機会を探っています。萩さんライブに遊びに来てください。ぜひぜひ。はい、お待ちしてます。じゃあまだ2曲しか歌ってないから次々歌ってみようかな。ちょっとなるべくあまり歌ったことない曲を歌おうと思って用意をしてみたんですけれどもチャレンジングになるんですね、そうするとねはい、ライが出てくる曲、今日は全部、どこかにライが潜んでいる曲を選んでおります。はい、次の曲はちょっとねまた今日の中でも毛色が違うんですけれども「ヘイノアのカイウラニ」というカイウラニのために書かれた歌ですね。リリオ・カラニ女王様が姪っ子のカイウラニのために書いた曲、聴いてみてください。ラマラマいる中のひらかひこはここうらかほあいろんなかぶおけかまらへべまいなくぶなあははうわなにかわいいねらあははかのほんないからいあははうわへれあのへやらふわへわおけあうぷにきなかべひおけかまらいかもくぷにおまのからなうえいけかいららうわえあらおまかなあははわなにかわいいねらあははかのほないからいあははうわへれあのへやらうわへわおけあうぷにかおひいやいほかばな
イノアの貝裏に。ありがとうございました。いかがだったでしょうか。よいしょ。はあ、なんか喉が渇くね。乾燥しますよね。加湿器ももちろんガンガン耐えているんですけれども、なかなか、冬は乾燥する。はあ、いい感じに温度が乗ってまいりました。赤ずこさん、一緒に車の中で口ずさんでいます。嬉しいです。そう、今回ね、口ずさめるような CT の中でね、日本語の歌が結構入ってるから、皆さんもよかったら歌えるんじゃないかなと思います。そう、ヘネヘネコ赤のね、ジャパニーズバージョン、日本語バージョン、これもなかなか面白いので、前フラレアにね収録したんですけどね、このフラが踊れる大役本の中の歌詞でそのまま歌ってるっていうバージョンとかあったり、ビヨンザリーフ、ビヨンザリーフの、サンゴ礁の彼方のね日本語版も途中から入ってますし、上を向いて歩こうも日本語でそのまま入っておりますし、そしてナネやオリジナルも日本語で作りましたよ。ぜひぜひ聞いてくださいね。そうだ、フラレアといえばね、これ新しく95号が発売されました。じゃーん、1月の12日発売だったので、発売してまだ3日しか経っておりません。皆さん買ってますか？読んでますか？すごい、また今回もねすごく盛りだくさんな内容で、いきなりパッと開いて、次の2ページ目に私の写真が載ってたみたいな感じだったんですけど、今ね、これはナーメレオハワイ6月29日の選展がもうここに載っておりますね。なんとカウマカイバカナカオレさんと一緒に、ステージに立つことができるという楽しみです。鎌芸ですね、鎌倉芸術館大ホール、参加払う募集中とかね、でこの中に今回も、付録がありまして、でね、いつも CD がついてたと思うんですけど、フラレア今回からなんとダウンロードになりました。ダウンロードコンテンツになりました。でね、ここに袋とじがついててね、でこれなんかやっぱり立ち読みでこれねダウンロードされちゃったらダメだからということだと思うんですけど、袋とじの中にねその QR コードが入ってるみたいで、こちらで、そこからダウンロードすると楽曲が、これだけの楽曲が15曲が聴けるということです。でその中にまた今回もね稽古両形でホーヘノアオピーラニを録音しました。もちろん日本語、神保茂のフラが踊れる大役本の日本語で歌っているバージョンが、異色の一曲が入っておりますので、こちらもぜひねフラレア買って聴いてみてください。これ本当読んでるだけでね勉強になりますね。で今回なんか可愛いなと思ったのがね、ハワイの塗り絵っていうのが入ってて、これ塗るの楽しそう。こうハワイでよく見かけるコーヒーとかお土産のマカダミアナッツとかポテチとかスパムとかの塗り絵、面白いですねこれね。こういう塗り絵って大人の塗り絵ってね結構流行ってるじゃないですか。私も好きで昔買ってましたけど、なんか集中するとね気持ちが落ち着くっていうのもあると思うんでね。でもこういう塗り絵ってどうやって塗るんだろう。こうね、自分のカラーで塗っていいんだよね。性格が出そうですねこれ。真面目にさ、ライオンコーヒーは赤で塗る人全然違う色で塗る、虹色に塗る人とかねちょっと面白そうだなと思いましたこれ。それ他にもいろいろねハワイの情報、いつもお世話になっているバードランドさんのね特集もありますよ。ライブやらせていただいている、年末にもねバードランドでライブさせていただいたんですけど、太田紀美子さんのねなんかページがいっぱいあったり読み応えがありそうです。ぜひぜひ皆さんフラレアお求めください。さあまた歌ってみましょうかね。なんかおしゃべりが長いね今日ね美和さんこんばんは、ありがとうございます乾杯
よいしょ。他にもお誕生日の人いたらね教えてください。なんか毎月お誕生日とかやろうと思うんだけどいつもなんか忘れちゃってんですけど、1月生まれの方も結構いっぱいいますね。じゃあ、もう一曲歌ってみようと思うんですけれども、次はですね、次に歌おうと思った曲が今回のテーマを誘ってきた曲なんです。実は、なんかいつもね急にねなんかふーって歩いてる時大体なんか私帰り道のような気がする。今思い出すとある場所怖い。帰り道で駅から家まで歩いてくるんですけど、その途中に公園があるんですよね。公園の手前ぐらいの道でちょっと危険な道路があるんですね。なんかちょっと車が危ないなみたいな。でちょっと注意深く渡る道路があるんですけど、そこで結構浮かぶことが多いかもしれないって今思いました。なんか怖いねそれ。そこら辺でね、そこから公園に向かって歩くぐらいの時にだいたいなんかパッてなんか言葉とか浮かぶ時多いんですね。もしかして何年やの時も何やのタイトルもその辺だったかもしれない。今思えばゾウみたいな違うかそうで今回その「来」っていうね言葉、静けさ、平和な静けさ、静かさ、穏やかさ、落ち着き、こういう言葉が浮かんできたんですけど、それはもちろん今ね大変な状況で、何ができるかなって思った時に、私は本当に歌うことしかできないので歌い続けることっていうことをやっぱりやっていくんだと思うんですけれども、この「来」が浮かんだ時にこの曲が頭の中ずっと流れてて、で何の曲かっていうとケアリー・レイシェルさんが歌われている「マルウル」という曲なんですね。この曲皆さんご存知でしょうか？知ってる人もいると思うし踊ってる人もいると思うんですけども、ウルってね、ウルっていうのはこうパンの木ですねの丸ウル木陰、ウルの木陰っていうタイトルがついているんですけど、これはマウイ島のラハイナのことを歌った曲です。去年火事があってね、町中ラハイナの町全部焼けてなくなってしまったんですけれども、みんなの本当に愛する町で、本当に驚くニュースだったんですね。でその、ラハイナの昔のラハイナと呼ばれるもっと昔の時代の、ラハイナがレレとね呼ばれていたな時代の、歌で、昔ねラハイナにはウルパンの木がたくさん生えていた穏やかでとっても静かなところ、愛する家族が住んでいたお家のある場所、そういう懐かしむようなね、そういう曲です。この平和な歌を今のね日本にもハワイにもマウイにも届けたいなと思います。じゃあ、聞いてみてください。マルウル。顔目をかまくわ青いのはやくぱいからよかうるおれれめあらいまやないなかわえけほわわまるらいなぱりけかにまいねいなまぬなにまれくいけあないからいよかまるるえかうわえねいまうわ
ねいまむはここけいく馬かくいぽいかうかいうおまうなおまおまくわういらいらあいぬいかわいふきにほおあうのめくいぽかいほにけあらおなおなえまぷまいやなけあらおかろせらになにわれくいけやないからいおかまるえかうわえねいまむはここけいくまかいからいおかまるまるうるお届けしました。はあ、この歌難しいでもね大好きです。ずーっと聴いてるケアリー・レイシェルさんのねもう歌声とともにまた聴くとさらにずーっと聴いていたいようなね素敵な歌です。もうぜひ皆さんね聴いてみてください。ケアリーさんの歌もね。はあ、いかがだったでしょうか。あ、拍手ありがとうございます。あ、ぽーちゃんだ。ありがとう。あこねさん、フラレア買います。ぜひぜひぜひ、みんなで買おう。皆さん拍手ありがとうございます。今日はウルの木陰じゃなくてティーの木陰みたいな感じになってますけれども、ティーリーフ。はあ、ね、やっぱり癒されるね、植物はね。さあ続いて、歌っちゃおうかな。どんどん。あ、ひらみさんありがとうございます。あ、京子さん、一番京子先生だ。こんばんは。今年もよろしくお願いします。まだ家にたどり着けず車の中で車の中で聞いてくださってるんですね。お気をつけてお帰りください。ありがとうございます。お忙しい中いつも聞いていただいて、はい、素敵です。ありがとうございます。なんかちょっと鼻が出てるねちょっと失礼みたいな。あ、ティッシュでなんか寒いからね、部屋の中もちろんこう暖房してんですけど、としこさん踊ってくれた。踊りながら歌詞がしみじみと心に染みました。ありがとうございます。ひろみさんも癒されてますって、ありがとうございます。さあ続けて今度またマウイ島の曲シリーズで行ってみようかなと思います。今度はマウイの、同じ場所の歌をね2つ歌おうと思うんですけど、カウイキっていうね場所があります。マウイ島ハーナベイの岬ね、カウイキの、美しさを歌いました。1曲目はですね、何バレカウイキ歌ってみようと思います。これはカイナニちゃん、私も大好きなカイナニカハウナエレさんが作った曲です。目の前に美しいカウイキ、穏やかな
毛アニに打ち寄せる波、聞いてみてください。何バレ買う息。何バレ買う息が浮いてライアナ毛アニにはいまり何バレ買う息が浮いてライアナ毛アニにはいまりひえひえかえよねあかぷえおかひえるはないかぷえおねのえのえうわけやお花らやかわないかりこあおかういきはいないやまいやなかもあな何われかういきかういけはいないやまいやなかもあな何われかういきかういけハロー、何バレ買う息お届けしました。はいなんか久しぶりに歌ったなこの歌。さあじゃあ続いて、そのままいっちゃおうかな。まだみんなが聞いてるかな時間差でこの動画を見ると私がまだ歌っているありがとうございました。次にねまたもう一曲、その買う息の歌を歌うんですけど、マウイ島のクムフラのイリアヒさん、イリアヒ・パラデスさんが作った曲ですね。次の曲はね、ここは静かな買う息、浮気屋の雨が降り海のささやきが聞こえてくる場所っていうね、歌ってみようと思います。はい京子先生ありがとうございます。今年も素敵嬉しいです。では踊られる方はぜひね踊りながら聴いてくださいね。と言いながらちょっとリピートしないでそのまま1回ずつ歌おうかな。一人だからね。じゃあ歌ってみます。アイヤカライイカウイキという曲です。のえのえわけ
ね花をかうまぬおかうまぬアロハかういきあえくねいあわれかまなおけいけやくいかなにかまはおかいな赤いのはいけまかいけこいやべやべやかうわけやかうわけやへアロハかういきあえくねいもありけあらおかわぷひえれひよなおなのかなえれあいないやまやなかぶわならえおらまうなくばおかいなくばおかいなもありもありけあらおかわぷひえれひよなおなのかなえれあいないやまあなかぶわならえおらまうなくばおかいなくばおかいなくばおかいやいからいかういきいかのえおわけやなにありがとうございます。あいあいからいいかういきお届けしました。いかがだったでしょうか。ヒュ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 ああこれもなんか歌ったの久しぶり。1回ぐらい歌ったことどっかであったような気がすると思ってちょっといろいろ引っ張り出してきて今回やってるんですけれども、なんかウェルドンさんの歌声、これウェルドンさんがね歌ってますよね。なんか歌ってるとなんかもう職業病なのか一回こうその方のね歌ってる方の CD 聞くとなんかそれがパッてインプットされちゃうんですよねそれでなんか歌ってる時になんかその人になっちゃうみたいな感じその人にちょっとなりきっちゃうみたいな感じもあったりね。今ちょっとウェルドンさんがこの辺にいましたね一回聞くとなんかそれが入っちゃうんですよね。だから逆に抜けにくいんですけどもありがとうございます。ありがとうございます。としこさん、スーパーチャットありがとうございます。いつもチップもいただいておりましてありがとうございます。お誕生日なのにおめでとうお誕生日の人からチップもらっちゃった
ありがとうございます。素敵な曲ね、素敵よね。和子さんも素敵ですってありがとうございます。素敵って言って素敵っていい言葉ね。皆さんありがとうございます。そんな素敵って言ってくれる皆さんが素敵ってみたいなわけわからない。さあはい後半に入ってきましたけれども、そうだね、今年はね今日は来意というテーマなんですけれども、皆さんの1年の抱負は何ですか？突然ですがそうだ抱負を語りながらなんて告知したんで急に思い出したんですけど、毎年漢字1文字っていうのをね発表して勝手に発表してるんですけれども、そう去年は広いだったっていう話してましたね。で今年は決める決定の決が私の中で出てきて、もうなんか去年ってねなんか本当になんかこう皆さんもそうだったと思うんですけど、急に忙しくなってね外に出て普通にまた戻ったんですが、その今までなんかできなかったことがうわーってもう一気に起こったようなね、そんな一年だったような気がして、とにかく毎日一生懸命だった感じがしたんですけど、今年は今年でちょっといろいろ自分でねまたどんどん決めてって、いろんなことをどんどんポッポポッポ決めて、それに向けて動いていくようにしようってなんか今年の1年ね最初に思って、今年の漢字は決でございます。皆さんもよかったら教えてください。こんな講習のところで発表することじゃないかもしれないけど、よかったら何ですか教えてください。そうあとね SNS にも書いたんですけど、今年の漢字2文字、今年から始めました2文字っていうのをね、2文字は協力です。協力、人と協力するとか、誰かに協力するとか、協力してもらうとかもあるのかな。なんかね自分一人で頑張んないでちょっといろんな人と助け合っていこうみたいなことをね目標にちょっと心に留めて動こうかなって思います。よく言葉でね一人で早く早く行きたいなら一人で行きなさいだっけで、遠くまで行きたいなら誰かと行きなさいっていうね言葉ねあるんですけどもね、そういう感じ。なんか一人でやったらバーって何でもできちゃうし早いじゃないですか。もうパパってね自分一人で決めて勝手にやればいいわけだから。でそういうのもね私すごい好きなんですけど、どっちかっていうとこう得意な方なのかな、なんだけどなんかやっぱり人の、気持ちに寄り添うとかね、人と何かを作るとかそういうことをやりたいななんて思っています。皆さんの目標も教えてください。あとは、やりたいことというか体を動かす方面では今年から筋トレを加えました筋トレ、ヨガやってるでしょ、フラやってるでしょ、なんですけどちょっと鍛えないとなと思って、筋力つけたいなと思ってね今年から筋トレを入れました。筋トレをちょっとずつやってますエリさん、おかえりなさい。もう終わっちゃうかしら。だってまだちょっとあります。今日のんびり喋ってます。本年もよろしくお願いします。さあじゃあお茶でも飲んだらもう一曲歌おうかな目標とか掲げるとねなんかの時に思い出してそうだったって思ってねまたそこに戻れるからいいんですよね。ということでさてちょっと違うウクレレそういえば使ってみようか。フェイマスちゃんで、私のウクレレの生徒さんも結構みんなこのフェイマスを使ってる方多いですよね。パイナップルお気に入りです。今日のウクレレもどっちもパイナップル型でございますがじゃあ、今日のテーマライが入ってる、漏れなく入っている曲ですね。今日も次の曲も
これは皆さんも結構知ってるかな。満月の曲ですね。マヒナ王北を歌ってみようと思います。あなたはどこに？十五夜の夜。十五夜の夜ね。はい。あなたの美しい姿を見せて、静かな海、ひっそりとした崖、あなたと私で愛を交わす。聞いてみてください。失礼します。ごほうごほう。マヒナ王北、ありがとうございました。へへへ皆さんコメントありがとうございます。市場京子先生、心地よい歌声を聞きながら家に到着しました。よかったです。無事に安全運転で到着しましたね。はい、ひろみさん、目標は決。お話を聞いていて私も決心同じですね。はい。なんて読むんだっけこれ。入話合ってる？入話で合ってます？柔軟って読みそうになっちゃった。体も心も。それすごいいいですね。大事ですよね。やっぱり硬いとプキッと折れちゃうからね。和子さん、マヒナ王北懐かしいです。よかったです。佐藤由美子さん、ありがとうございます。素敵ですね。だって嬉しいです。皆さんも拍手をありがとうございます。さあ、そうだ。私これ最後の曲ですって言って歌おうと思ってたのには忘れてた。
じゃあちょっと、もう一曲歌おうと思うんですけれども、最後の曲を歌おうと思うんですけれども、その前にじゃあ告知をちょっとさせていただこうかな。まず、今年は1月、そう実は今月ハワイに行ってきます。4年ぶりです私。本当にコロナがあってからずっと行ってなくって、本当に2020年か2020年の2月にウクレレピクニックインハワイがあって、それを最後でしたね。もうそれ帰ってきてもうすぐ、もう帰ってきて着いたらすぐにこう流行っちゃってね、コロナ流行っちゃったんでキャンセルの電話とか来たっていう思い出があるので、それ以来だからちょうど4年ぶりにハワイに行く予定です。ちょっとねどうなってるのかね、もう皆さん行かれてる人も多いと思うんですけど、ドキドキしておりますどんな感じになってるかで、あんまりちょっとノースの方にいると思うので、あんまりいろんなワイキキとか行けるかどうかちょっとわからないんですけど、行けないかもしれないんですけども、少しちょっとハワイの空気を吸って充電してまた吸収していきたいなと思ってます。でもしかしたらYouTube ライブは配信するのにすごい結構いろいろ機材使ってたりするので、マイクとかね使ってたりするのでできないんですけど、インスタライブとかできればね、気軽にポチってやってできるライブ配信とか、なんか気が向いたらできないかななんて思ってるので、もしインスタグラムやってる方フォローしといていただけると、もしかして配信するかもしれません。何かをできればなって思ってます。そのハワイの空気をね配信できたらなって思ってます。萩さん、先月ホノルルマラソン走ってきました。すごい。盛り上がってました？マラソンか。私ね、運動好きだけどマラソンはダメなんだな。もう、すごい。すごいな。尊敬。うん。そうでね、ハワイから帰ってきて、そしてすぐに、2月に帰ってくるんですけど、2月の、10日にね、江戸川バレンタインコンサートっていうのに出演します。タワーホール船堀大ホールで開催されるんですけれども、ビッグエンターテインメントさんのね主催なんですけれども、そちらでフラの皆さんとたくさんまたいっぱい歌う予定になってますので、お近くの方とかよかったら見に来てください。応援しに来てください。そしてね、もう一つそのすぐ後にですね、2月の12日の月曜日の祝日ですね。この日祝日なんですけど、とっても久しぶりにリトルソングスっていう私お友達とずっと活動してるイベントがあるんですね。でこれはなんていうどんなイベントかというと、東日本大震災が起きた後から始めたチャリティーコンサートなんです。で2011年からやってると思うんですけど、もうだいぶやってもう十何回、もうずっと何年も続けてきてて、十何回目になるのかな、今度6回目ぐらいかなになるんですけど、それをちょっと久しぶりにその仲間と連絡してて、この能登半島の地震があった時に、何かやりたいなって思ってたら、そのうちのメンバーの一人から連絡来て、で3人で今やってるんですけど、その3人ともが同じ気持ちだったんですね。だからちょっとやっぱり久しぶりにやろうっていうことでやります。でこれはどういうどこでやるかというと、八王子のねお家のサロンみたいな感じで自宅の中のねお部屋でやるんですね。だからすごく少人数制でアットホームでものすごく密な感じでやるんですけど、まだ内容はこれからミーティングをするんですが、私もちょっとウクレレ弾き語り今日みたいな感じで一人で生でマイクとか使わないで生で歌って皆さんと一緒に歌ったり、あとはお料理、キャシーちゃんって子はねお料理ヘルシーなお料理を作ってくれてみんなで味わって食べたりとか、あとシナモンちゃんという子がいるんですけどアロマセラピストなので香りをねお届けしたりとか、いろんな何か楽しいこと癒されるようなことをみんなで集まって過ごして、でちょっと今回の地震のことをちょっと考えたり、
でそのうちのその中のね一人の玉仲間で農業やってるねしんくんっていう友達もいるんですけど、その彼YouTube ライブでも何回か紹介したと思うんですけど甘酒とか玄米甘酒とか作ってたり、あと米ぬかのカイロとか紹介した回があったかと思うんですけど、そのカイロとか販売してるんですね。でその彼がその取引先というか作ってもらってるお米とか玄米甘酒とか全部作ってもらってる農家さんが実は能登半島なんですね。でもうまさにこう被災してしまって全壊とか半壊してしまっていて、結構大変な今状況なんですよね。でなんか彼のことも何か応援できたらいいなっていうのもありますし、何かその情報をみんなでシェアしながら助け合っていこうっていうイベントです。これもし興味ある方いたら八王子なんですけどもぜひチェックその日開けていてください。昼間ですね、多分12時から3時ぐらいまでの間でやる、朝からね、朝っていうか午前中からやると思いますので、よかったらコンタクトいただければシェアします。すごく密に、私もスタッフとして働いてると思うんですけども、働きながらみんなと過ごすんですけども、よかったら来てください。みんなで考えましょうっていうことですね。そんなイベントがあります。あとは、CD は販売していますので、よかったらオンライン、ウェブで買ってください。それからねオンラインレッスン、ずっとウクレレのオンラインレッスンやってて、それどうなったんだって思う方もいるんですけど、今年もやろうと思ってます。多分なんか4月からになるかなと思ってますので、それも情報もまたお届けします。はい、皆さんありがとうございます。ウクピクハワイぶり現地下のインスタライブぜひぜひ。はいねえ、まだ行けてません。バレンタインコンサートもよろしくお願いします。京子先生もお願いします。物価高いね。物価高いよね。そうなんだよね。そうだの。あんまりだからお買い物できませんね。行きたいってみんな言ってます。じゃあちょっとなんか今日はお話がすごく長くなっちゃってめちゃくちゃ長い時間になっちゃったんですけど、最後の一曲で、締めたいと思います。これはハワイ島の歌です。ワイメアのウヒバイの霧雨に包まれて、ナタリー愛さんのワイメアイカライを最後にお届けしようと思います。ありがとうございました。赤ひごいやあいけあいきまいかばなおいわいわやまうなけやなうのえわいめやいからいやめれえアロハえアナのわうえほいまいのかわらえぴりおあおわわいめやいからいえ
のえはりかなえ不安なやめれやろはやなのまうえほいばいのかわらえてりおいあおわいめやいからいえわいめやいからいえわいめやわいめやいからいパチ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 ありがとうございました。皆さん今年も、ご参加いただきましてありがとうございます。また2月はできるかなちょっとわかんないんですけど、次の YouTube ライブまだ決まっていないんですけれども、今年もできる限りライブ配信を続けていきたいと思いますので、皆さんぜひその時は集まってくださいね。はい。みかちゃんありがとう。来てくれてありがとう。今年もよろしく。船根さんありがとうございます。インスタハワイ待ってます。そう配信しないとね。京子先生スーパーチャットありがとうございます。はい、やすこさん癒されます。ありがとうございます。和子さんマハロありがとうございます。としこさん素敵な誕生日になりました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。おめでとうございます。はい、ゆみちゃん素晴らしかったです。まいさんまいさんもありがとうございます。レイレイさんもありがとうございます。ぽーちゃんもありがとう。のりこさんスーパーチャットありがとうございます。好き素敵素敵素敵ありがとうございます。嬉しい。じゃあもう、今年の初ハグを皆さんとしてお別れしたいと思います。皆さん今年もよろしくお願いします。I love you はい、今日もありがとうございました。またお会いしましょう。アフイホーマハローバイバーイ。